外出た瞬間終わったわ。マイクラしたいのに進めない。ゾンビ多すぎてお亡くなり。定期的にノックバック。ちょっと何これ。なんでゾンビ大量発生してんの。ドッキリ？寝起きドッキリこれ。っていうか朝なのになんで生きてんの。バグ？なんかのバグですか。パンを食べたいなって思いました。ゾンビさえいなくなれば探してるのに、ぜんいちキュン助けてほしいって思いました。いやと外出たらゾンビクリパー大乱闘。外出た瞬間終わったわ。マイクラしたいのに進めない。ゾンビ多すぎてお亡くなり。定期的にノックバック。問題です。大谷翔平がゾンビになって襲ってきたらバットとボールどちらで攻撃してくるでしょう。チッタチッタチッタチーン。正解はボールです。デッドボール。外出た瞬間終わったわ。マイクラしたい